姿勢が悪いとそれだけで5キロ太って見えるの知ってた？放置するほどどんどん損してるよ。でも整えるだけで猫背巻き肩が取れてフェイスラインまでスッキリするんだよ。難しいことは何もいらないから今から一緒にやってみよう。肘を90度に曲げて手のひらを上に向けるよ。腕はそのまま下に下げて首を少し後ろに倒して反対の手でこめかみをぐっと引いてあげよう。この体勢で手のひらを内側、外側を繰り返す。ポイントは外側に強めにひねるよ。前側の筋肉が伸ばされてとってもスッキリするよ。反対側もやってみてね。フォロー保存して一緒にやってみよう。